こんにちは、ブランドバイヤーズ社長です。フレートランド響です。元気ですね。はい、元気ですか。元気です。元気ですね、合ってましたっけ。元気ですか。元気ですか。あ、そうです。そうですね、バランスいい感じで、ちょっと熱く語りたいものも何点かございますので、プライス的には2万円アンダーから運10万円のものもございます。あ、結構じゃあ広いですね。はい、ということですので、最後までご視聴よろしくお願いいたします。行ってみましょう。着目。はい、なんですか。あ、これね、僕も着てて、はいはい、何度か YouTube のコメント欄とかインスタの DM でお問い合わせいただいたんですけど、あれ僕の半袖なんですけど、長袖が切られたやつなんですね。はい、半袖丈で、はあ、はあ、そういう風にいくとこっちの方が、まあ、半袖なんでね、まあ、ちゃんとした半袖なんで、はい、クロスクですタグ、はいで、まあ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 、これね、ソーラがね、合ってないようなもん。ちょっとこれいくらで出せるか見ますね。うん、相場ね。まあちょっとこれは全然ハーフ取れないと思うんで、このプライスはめちゃ安いと思いますので。なるほど。はい、しかもクロスクエックスでしょ。はい、完璧です。はい、よろしくお願いします。マリリン・マンソン I'm God of Fuck のレッドウッド L です。 I am the God of Fuck か。はい、バックプリ、まあ、おなじみのデザインですけど、教会にだけ行かないように。実際これだから、はい、どこの国やったらマジで怒られんのやろな。いや、アメリカとか言おうと思ったんですけど、アメリカはまあでも行ってるんじゃないの。まあまあ、だからあれですよね、公認のって感じですよね。なんかその、なんですか、マンソンやしみたいな。国によっちゃイミグレでマジで弾かれると思うんですよ、来てたら。確かに。それこそアメリカとかって軍物もね、あんま着ていくのって言いますからね。あ、そうなんすね。カーゴパンツとか、はいはい、M65 ジャケットとか。僕は絶対毎回イミグレ止められるんですけど、まあ、関係ない部分で、ね、別室送りになったことある人います？僕毎回ですけど、アメリカはすっごい不安になるで。あ、そうですか。まあ、携帯とか繋がんないってことですか。ワンチャン普通に帰らされるもん、そのままな。まあまあ、そうですよね。うん、まあでもそっか、まあ、帰らされたことないんですけど、一回帰らされちゃうともう10年入れないですからね。まあまあ、そうですよね。はい、うん、僕はね、この T シャツはもっと評価されるべきだと思うんだけど、バックプリントかな。なんかやっぱマンソンの中では比較的ほぼ全部海外で、高いものって日本でも高いけど、これってなんかまだ海外だけって感じ。なんか日本ちょっともっとひどいことを書いてるロンティとかあるんですけど、オフィシャルであるっすよね、うん、私がなんちゃらした時全員死ぬみたいな、うん、なんか結構過激なもありますよ、うん、まあお安くしておきますんで、はい、お願いします。次、これいいですな、オフスプスマッシュの緑です。いいっすよね、うん、これはすごくいい色とプリントの感じっていうのが、バックプリントのかすれ方も素晴らしいです。はい、シングルシングルでジャイアントになる、ジャイアントバイ TJ ですね。これはね、バックプリがかっこいいな。かっこいいですよね、この経年変化が。うん、ほんといい、ほんとかっこいい、めっちゃかっこいいサイズもいいし、お好きな方多いんじゃないでしょうか。で、はい、いい感じでもうすでにフェードしておりますので、うん、まあカラーティーちょっとそろそろっていうね、うん、行きたいってことなんかの、バンドティーとかなんかいい T シャツのカラー系欲しいって方はこの辺ちょうどいいと思うんですよ。あ、そうね、そうね。もう1枚ちょっと順番前後しますが、あと2枚カラーってありますので、はいはい、ビースティーボーイズ、あ、通称オイルサーディン。あ、ウルだからオイルサーディン、はいはい、最近オイルサーディン食わないですな、僕飲みに行っても。あ、そうですか、うん、僕そもそもあんま食べないからあれですけど、昔はな、その二十歳そこそこの時はな、はい、こう高いなと思いながら食べてたわ。ああ、普通に買って食べてたんすね。じゃバーとかでな。ああ、バー。1000円ぐらいせえへん？いや、わかった。クラッカーとあれで。4、500円のことないやん。ああ、そんぐらいするんすかね。美味しいからすぐ食べ終わっちゃうやんか、あれ。まあ、美味しいっすよね。確かに飲みながらとかだと一番いいかもしれないですね。だからね、まあ、オイルサーディンもいつでも食べれる男になったわけですけど。はい。まあ、やっぱこの T シャツのこのシュールさな。まあ、そうっすよね。出るこれ。XL ですね。アンビルの XL です。シングル、シングル。
まあ、シンプルなんで、あ、だから僕着てるソニックウースとかもそうですけど、あ、だからそれをご用意しましたよ今回、ウォーシングマシン、あ、そうか、アクメ L、 そうなんですよ、ブルーちょっと赤の発色がオレンジがかってるかな、アクメだから、うん、これ雨物だったらこれもっと赤い、うん、そうしたらこの辺ね、ブルーにホワイトプリントなんです、結構ね、ブルーが退色した時にこう、何ですか、悪目立ちしないですよプリントが、だから結構おすすめです、ぜひとも挑戦していただきたい、はい、ブルー、はい、2着ですね。で、ローリングストーンのビッカー版、はい、L と XL です。こっちが L、はい、でこっちが XL、 ともにアンビル、こっちはね、違うな、これ何なんだろう、まあ2枚目のタグだけ残ってるんですけど、はい、はい、まあ完璧一緒です、はい、まあ、あの2万円アンダーで買える、まあ、あの新しくないローリングストーンズっていうところでいくと、うん、まあ、あのビッグタウンの 90s のブロッカムとかっていうのはもう税込み4万近くなっちゃってるので、うんうん、まあ、これがじゃあ4万になることはないですけど、うん、選べるうちにどうぞ案件です、はい、その半年に1回ぐらいこう選べるうちにどうぞ案件で変わってきてるわけですけど、うんうん、あのそろそろ僕のことを皆さん信じてください、はい、皆さん僕が言ってきてること嘘なかったはずです、うん、はい、お願いします。次、はい、私めが買い付け中に響がテレビ電話でこういったものを買い取り来てますって言ってテンションが上がった一着でございますね。はい、ジョン・ボンジョビです。ジョン・ボンジョビなんですけども、まあ、まずフロントプリント、はい、かっこいいですな。ちょっと分かりにくいかもしれない、これあの3ボンジョビもあるもんな、この3もあるっすね、3人のやつ、はいはい、3ボンジョビ、はい、これジョン、これはジョン・ボンジョビです。はい、すごい股間を押さえているように見えるアングルにもなるんですけど、あれ何言えてるんですよ、うっそーしこかもしれないなまあそう見えなくもないですけど、で、まあ、あの、はい、僕たちが愛しやまないブループリントで、うん、僕たちが愛しやまないジョン・ボンジョビで、でタンタケボックスで、タンタケボックスで、はい、もうこれだけでももうジョン・ボンジョビですよ、うん、ジョン・ボンジョビですね。でももっと、うん、ヘル・ボンジョビしてるわけですねこれはい、行きましょう、後ろヘルト・アスケルターですね、上に、これは欲しいな、このやっぱ横結構目いっぱいくらいまでに入ってる、多分着るとちょっとアーチがかかると思うんですけど、このプリント位置もいいし、ブルーの色がね、この T シャツこれ結局青しか使ってないからな、ただめっちゃ青じゃないんですよね、文字の色がなんか水色みたいな、これおしゃれですね、これはちょっと買わないでできればいい T シャツです、ほんと、なんかね、そのね、こういうさ、はい、T シャツをもっとみんな探し求めてもいいんじゃないかなって、ある程度こうもう高い T シャツは相場がね、そうですね、もう日本中でも認知されましたから、うん、ついこういう一点物っていうもの、一点物ではないでも一点物近いですよね、こんなもんね、まあ、次見つけると難しいですから、うん、こういうのに魅力を感じて、うん、まあいいものは、まあ、相場がすごく高いものは高いもので着つつ持っときつつ、うんうん、そうですね、そう、うん、こういう楽しみ方っていうのは僕は、はい、いいんじゃないかと思ってます。僕もいいと思います。はい、次です、お恥ずかしながらほぼ聞いたことございませんでしたが、今回の撮影前に響と2人で聞いてみました。はい、KMFDM。1999年に一旦レコード会社で揉めて、まあ、解散。解散。で2000何年かに復活。2002年に。でね、復活。まあ、KMFDM って、まあ、YouTube で検索したらすぐ出ますわ。はい、バリかっこいい。こういうバンド T シャツのね楽しみ方っていうのは僕はいいと思うんだよな。なんかその音楽、まあそれはレッチリも含めてなんですけど、うん、音楽聴いたことないなって方がレッチリの T シャツを見て想像する音楽の感じとかと、うん、実際の音楽って結構多分違うと思う最初って、うん、ほぼどんなバンドでもそうだと思うんですけど、うん、メタリカくらいちゃうかなメガネスとか分かりやすいの、もうちょっとね、うん、あの僕家で聴いてみようかなと思うんですけど、こう電子音で、でも、うん、なんかデスボイスのおっちゃんが歌ってる回もあれば、ちょっとセクシーなお姉ちゃんも、どういうあれなのやろうね、これ僕2人おんの、あ、どうなんすかね、電子音楽とか書いてましたよね、ちょっと僕すごいこれ好きやったんで、いろいろ聞いてみようと思います、はい、ということで、まあお値段さん高くないんでね、うんうん、YouTube でも、まあ、iTunes でも何でも聞いていただけたら多分ね、あ、ありやな、これを機に買ってみようかなと思ってくださる方、うん、いらっしゃると思います。で、うん、デルタとフルーツボディもいいです、状態いい感じで、こっちは結構や背面とか焼けてるんで、がっつり両方いいですね、はい、お願いいたします。はい、まあまあまあ鉄板ですね、トワイライトゾーン、これねレアサイズです、サイズ M なんですよ、はい、だから女性の方、うん、そう、まあ男性の細身の方でもいいし、またお子様でもいいですし、うん、はい、おすすめ、まあ基本 LXL だけなんで、うん、かといってお値段お安いですから、はい、
まあぜひとも結構サイズ合う方はマジでディズニーランド行きたいな。行きたいんすね。あんま興味ないからあれなんですけど。行きたいわ。好きや。あ、そうっすか。住みたいわ1ヶ月ぐらい。いやこれマジで。なんで？飽きますって。USJ とかも好きだよ俺。でも例えば何あの三重の方のあれ。長スパとかですか？わあ、あんま好きじゃないな。夢がないやろ。テーマ、アトラクション乗りに行くとこなんでね、長島スパーランドって。なんかもっとこうユニバとかディズニーはテーマパークみたいなこうなんかコンセプトあるし、ああいうとこに行ってもごっついヤンキーよとごっついやねんな、お前ら。まだそんな人たちいるんすか？なんか分かんないですけど、いるんすかね、そんな人。なんかその楽しみ方がさ、はい、隠れてタバコ吸ったりとかおるやろ。おるで。あ、隠れてはなんか見たことはないですけど聞いたことはあるっすね。すごく良くない？まあそれは良くないですね。ということでジョーカーです。ラスト。これサイズなんぼや？で M っすね、これ。 M っすね。あ、じゃあどうですか？どうですか？珍しい、これ M ね。まあまあまあ、このプリントの M はあんまないです。でも、うん、まあそこそこしますけどね。ディズニー行きたいな。顔面はジョーカーの顔面高いです、 M でも。誰か一緒行ってくれんかな、ディズニー。え、ディズニー行ってくれんかな、うん、ディズニー。僕がですか？なんでやねん、誰か。あ、誰か、なんで響きって言うかなかった。びっくりした。めちゃくちゃやん。あ、ディズニーっすか。90年代のディズニーやったら一緒に行っていいよ、 T シャツ全部買う。まあそうっすね。ジョーゼイニバカとかも売ってるってことですもんね、90年代やったらね。フロリダ高いやつ持ってんじゃう。で、そうっすよね。全部買って一回全部選択して置いとくっすね。あ、いつもこういうバカな話を響きとするんですよ。そんだけ時代が遡れるなら絶対ビットコイン買った方がいいですけどね。そうなんですよ、絶対そうなんですよ。はい、はい、ということで、誰か僕とディズニーランドないしユニバーサルスタジオジャパン行ってくださいということで、本日夕方夜6時から店頭にてご試食購入が可能、夜9時から書き換えようなオンラインストアにてお買い求めいただけます。最後までご視聴ありがとうございました。ブランドバイヤーズ社長とグレートランド響きでした。バイバイ。